はい、今日はですね、木杉孝雄さんのコンサートツアー1987年から1988年エトランジェというコンサートのツアーパンフレットを紹介したいと思います。このコンサートなんですけれども、私は2回、会場に足を運んでまして、一発目はですね、1987年12月24日会場が中野サンプラザホールというのがあります。場所も、まあ、中盤でしょうかね、1階20列43番というのが出てきたんで、ここに出しています。はい、そしてもう一つはですね、こちらが3月26日ということで、新潟市音楽文化会館で、ここにもですね、さっとこう書いてあるんですけれども、一人だけのコンサートという言葉が出てます。これはどういう意味なのかなっていうのを思い出したんですけれども、確かあのカラオケが会場になっておりまして、でそのカラオケに合わせて木杉さんが一人で歌うと、まあ、つまりその会場のステージの上は木杉さんただ一人なんですけれども、まあいつもの弾き語り等々ではなくて、本当にそのまあ、カラオケが流れて、でそれで歌い、そして語るという、まあ、非常にこの手 のコンサートっていうのは初めてだったんですけれども、珍しいコンサートで、後にも先にもこれだけですね、あのカラオケだけでやるっていうのは、まあ、珍しいコンサートですね。それがこちらですね、一人だけのコンサートっていうふうにこうはっきり書いてあるんですね。まあ珍しいなと思いました。じゃあ、せっかくですので、どんどんあの見ていきたいなと思います。まずまあ、扉ですよね、木杉さんが出てる扉、海で、写真を撮ってるものだと思います。そして、開きますね。はい、高尾木杉ということで、名前がありまして、写真が出ていると、はい、そして次のページも写真ですね。コメント類はですね、あのほとんどこのパンフレットはないです。ですので写真、それからその写真に対する、まあ、イメージの歌詞のようなものがついてますので、じゃあそれをどんどんと紹介していくという形にします。で次のページですね。写真が出てまして、そして、イメージの歌詞のようなものが出てると。はい、これもそうですね、歩いてる姿、そして、コメントというか、まあ歌詞みたいなものが書いてあります。見えるかな、はい、写真と。
はい、ということで、もう最後の本のページになりました。コンサートスタッフについて書いてある、それからスタートルバンドルメンバーの写真が出てるというところですね。これが最後のページですけれども、テレビ東京ですね、テレビ東京の正月番組の主題歌ということで、木杉さんのシングル、時を咲かせてのことがちょっと出てるとこですね。ということでこのパンフレットは終わりという、まあ非常にこう今回はシンプルに写真を眺めていただくというパンフレットになりました。はいですね。という中で、まあ、これで終わるのもちょっともったいないんで、こんなチラシが出てきたんですね。これはコンサートツアーではなくて、コンサートですね、単発のコンサートですけども、1998年ということで、メモリーメロディーという渋谷公会堂で行われたライブのを散らしたなということですね。で、ここにも出てますけれども、この時にまあシングルが、ニューシングルが出てると。頬杖の幸福というのが出たというところまでこう出てるというところですね。後ろの方ですけれども、なかなかいい、言葉が出てるので、ちょっとこれは読ませていただきますね。見えますかね。記憶を呼び起こすメロディーがある。絵に描けるほど鮮明ではないけれど、確かな切なさを伴って不意に訪れるもの。幸せな記憶も 傷ついた記憶もメロディーに彩られるとき、それはかけがえのないものになる。木杉貴男の作り出すメロディーは、ノスタルジックでありながら決して色褪せない。例えば、グッバイデーを聞いたとき、忘れていた安らぎを思い出す。夢の途中で元気づけられたことがあった。夢より遠くへの切なさは、今でも胸を締め付ける。強引に引き出されるのではなく、やんわりと背中を押されるように思い出が蘇ってくるはずだ。サウンドで飾るのでもなく、氾濫するコピーのような言葉で埋めるわけでもなく、木杉貴男の楽曲にはシンプルなメロディーと言葉だけがある。聴く者の思いを滑り込ませることのできる空間を持った音楽。誰にも似ていない音のエッセンスを彼が作り出す。緻密に作られていながらそれを感じさせない。これこそが極上と言える。そんな極上のエッセンスを味わえるステージが6月に渋谷公会堂で行われる。過去の楽曲で記憶を紡ぎ、新しい楽曲で思い出を焼き付けていく。いつまでも記憶に残るメロディーがきっとそこにあるという、まあ、非常にこういいコメントが出てますね。ということで、これも行ってきました。こちらがそのチケットとして、1階7列という、まあ、いい場所で見れたんだなということです。木杉貴男さんに関する、パンフレット等々はまだありますので、また次回もやろうと思います。今日は本当に、最後までありがとうございました。